放置は危険。トイレの水漏れ。トイレのどこかで水が漏れている。そう思ったらこの動画を保存してチェックしてみましょう。1、便器の周りが濡れている。この場合、排水接続部の劣化、ウォシュレットからの水漏れなどの可能性があります。2、給水管のあたりが濡れている場合、パッキンや部品、給水管が劣化しているかもしれません。3、流した水が止まらない場合は、トイレタンク内の部品不良が原因です。便器に問題がある場合は本体交換が必要ですが、その他の場合は部品の交換や修理で治ることも多いです。でも水漏れを放置してしまった場合、床が傷んで余計な工事費用がかかることもあるため、気づいたら早めの修理がおすすめです。トイレの水漏れ、お気軽にご相談ください。